中日ドラゴンズ対東京ヤクルトスワローズ、この一戦をお送りいたします。ドラゴンズの先発は右のネルソン、対するスワローズの先発は増渕。スターティングメンバーは以上となっています。さあ間もなく試合開始となります。まずは1回の表スワローズの攻撃、トップバッターは青木。第1球アウトコース高めストライク。第2球を投げました。ストレート打った、グラブ弾いた、今拾った、記録はヒット、記録はヒットです。ノーアウトランナー1塁となりまして田中。第1球投げました、切れていきます、ファール。投げた、もう一度バント、ファールボール。第3球を投げた、スリーバントだ、ファール。送りバントは失敗に終わりました。これでワンアウト、ランナーは一塁変わりません。ランナー一塁を置いて迎えるバッターは川端。二塁フォースアウト、一塁もアウト、ゲッツー。スワローズ無得点で終了です。これからドラゴンズの攻撃に入ります。先頭バッターは荒木。背番号2、スライダー、ストライク、際どい球、投げた、打ちました、右中間に打球が飛んでいます、ヒット。さあノーアウトで先制のランナーが出ました。第1球、これは立ってくれません、ストライク。投げた、さあ得点圏にランナーを送ってきました。ワンアウトランナー二塁に変わります。そして迎えるバッター森野。さあ1球目、直球ストライク、インハイへ。まずは初球決めてきました、二塁はセーフ、際どいタイミングです。初球ストライクから投げた、打った、二遊間、ライナー破った。さあこれでワンアウトランナーは一塁三塁。ここで迎えるバッターはブランコ。第1球投げた、打ちました、ファールボール、ファールボール。1球目ファールから投げました、直球ストライク、早くも追い込んでいます。第3球打った、下がった、ライト後方ヒットになった、フェンスに当たる、三塁ランナー今ホームイン。ドラゴンズまずは1点先制、ブランコタイムリーツーベース。今の先制の場面リプレイでご覧ください。ワンアウトランナー二塁三塁に変わります。そしてバッターは谷繁、ドラゴンズ追加点のチャンスを迎えています。投げました、打ちました、ショートがっちり取って一塁アウト。ここでバッターはドノウエ、投げました、高速シンカーはボール。投げました、打った、ファールボール。ワンボールワンストライクから投げました、直球ストライク、インハイへ。さあ4球目、ストレートはボール、高め。第5球投げました、インコースのボール左へ、ファール。第6球を投げた、空振り三振。1回が終了しまして1対0、ドラゴンズ先制点を挙げています。2回の表1点を追いかけます。スワローズの攻撃、先頭バッターは4番畠山、引っ張った、ヒットになります。畠山2塁を狙う、スワローズ同点のチャンスを迎えます。第1球直球ストライク、アウトローへ。1球目ストライクから投げた、外角、直球は外れてボール。第3球を投げた、フォークボール、ストライク。さあ追い込まれました。次が4球目、投げた、速球ボール。さあ投球5球目、打ちました、掴みました、これでワンアウト、ランナーは一塁変わりません。右バッターボクサー6番宮本、内角ギリギリいっぱい、ストライク。初球まずは入れてきました。第2球を投げた、4-6-3アウト、4-6-3のダブルプレイ。今日2回目の併殺でこの回を終えました。2回の表が終わって1対0、ドラゴンズ1点リードは変わりません。
これからドラゴンズの攻撃に入ります。先頭バッターは7番平田。背番号40。投げました、ストライク。膝元厳しい球でした。カウントワンストライク。初球ストライクから投げました、打った、セカンド横飛び、ヒット。ドラゴンズ先頭バッター出塁です。バッターは8番大島。投げました、まずはインハイ。投げました、インサイド、ボール。投げました、打ちました、セカンドライナー、一塁セーフ。これでワンアウト、ランナーは一塁変わりません。ランナー一人を置いて迎えるバッターはネルソン。投げた、投げた、ストレートはボール。インコースへ、カウントは2ボール1ストライク。ファーストそのままタッチしてアウト、セーフ。2塁はセーフ。先ほどヒットを放っている荒木、ショート荒木。投げた、インハイ見送ってストライク、速球できました。1球目ストライクから投げた、打った、ピッチャー右、あっと弾いた、アウト。2アウト2塁のチャンスでしたが得点には至りません。2回の裏が終わりまして1対0、ドラゴンズこの回無得点です。3回の表1点を追いかけますスワローズの攻撃。先頭バッターは7番イーハー。第2球を投げました、インコース高め、ストライク、速球できました。投げました、内角打った、センター交代、入れば同点。どうだ、見送った、ホームラン、同点ホームラン。バックスクリーン左横に打ち込んだ、不平の一振りで同点。チームメイトが迎えます。同点の場面映像でご覧いただきましょう。バッターは8番相川。キャッチャー相川。第1球投げました、直球ストライク、インハイへ。まずは初球決めてきました、投げました、フォーク打ちました、レフトへ上がった、レフト前進、切れていきます、ファール。第3球ストレートはボール、アウトコース低め、際どいところ。投げました、打ちました、ファール。投げました、打ちました、これはヒットになります。スワローズ勝ち越しのチャンスを迎えます。バッターはピッチャー増渕。投げた、アルボール。第2球を投げた、またバント、アウト、アウト、ワンアウト。ワンアウトランナー2塁に変わります。先ほどヒットを放っている青木、一打勝ち越しのチャンス、ヒット。相川三塁でストップ。さあこれでワンアウトランナーは一塁三塁。右バッターボックスは2番の田中、一打勝ち越しの場面を迎えています。第2球を投げた、外際どい、ボール。投げた、落とした、ボール。さあ4球目、インコース高め、ストライク、速球できました。さあ投球5球目、アウトコース高め打ちました、ヒット。三塁へ送る、スワローズ勝ち越し。田中タイムリー、あっと弾いた、取れない。リプレイで勝ち越しのシーンをご覧いただいています。ワンアウトランナー一塁二塁に変わります。そしてバッターボックスは川端、今日2度目のバッターボックス。スライダーはボール、まずは内角、スライダー、ストライク、内側いっぱいの球。第3球を投げました、低め外角、ストライク、ネルソン追い込んでいます。投げました、ストレート打ちました、ファール。さあ5球目、ボール外れました、カウントは2ボール2ストライク。投げました、スライダーはボール、インコース際どいところ。投げました、打ちました、ランナーそれぞれ自分の塁に戻ります。ランナー2人を置いて迎えるバッターは畠山。第1球投げました、ストレートはボール、ワンボールから投げました、高め、ストレートは外れてボール。カウントは2ボールノーストライク。第3球を投げた、打った、バック、どうだ、これは行ったか、行ったか、
ライトセンター見送った。ホームラン。スリーランホームラン。右中間スタンドへ吸い込まれていった。ストライクを取りに行ったところをやられました。ネルソン打たれました。今チームメイトが迎えます。バッターは5番バレンティン。ライトバレンティン。さあ1球目、直球低めボール。カウントはアンボールノーストライクです。投げた。ストレートはボール。カウントは2ボールノーストライク。2ボールから投げた。落とした。ボール。これはわずかに低いか。3ボールから投げた。インコース高め見送ってストライク。カウントは3ボール1ストライク。さあ5球目、際どい球選んでフォアボール。バッターは6番宮本。サード宮本。打ちました。ブランコ取った。一塁キャンバス踏んでアウト。3回の表が終わって5対1、スワローズ4点リードに変わっています。ドラゴンズ、この回は2番からの好打順。先頭バッターは井端。これが2度目のバッターボックス。打ちました。ヒットになります。ドラゴンズ先頭バッターが塁に出ます。投げた。変化球ストライク。低め。カウントノーボールワンストライク。投げました。内角際どい球ボール。投げました。あっと打った。打球は左中間に上がった。飯原追いかける。レフトセンター見送った。ホームラン。ツーランホームラン。左中間スタンドへ突き刺さった。チームメイトが迎えます。バッターは4番ブランコ。ファーストブランコ。第9球打った。ライト打っていった。ファイバー。ファールにはご注意願います。投げました。打ちました。砲台。取りました。ブランコいい角度で上がっていきましたがセンターフライでした。キャッチャー谷重。第9球投げました。外側いっぱい決まってストライク。初球まずは入れてきました。インコース直球は外れてボール。投球は3球目打った。一塁線フェアだ。ボールが点々と転がっている。さあこれでワンアウトランナー一塁。バッターは6番ドノウエ。第1打席はスイングアウトの三振に倒れています。投げました。内角低め打った。センターフライだ。浅い当たり。先ほどヒットを放っている平田。ライト平田。投げました。決まった。ストライク。投げた。あっと打ち上げた。取りました。序盤終了しまして5対3、ドラゴンズこの回2点を返しています。ゲームは中盤戦に入ります。先ほどホームランの飯原。直球ストライク。初球ストライクから投げた。直球ストライク。インローへ。早くも追い込まれています。2ストライクから投げた。ストレートはボール。カウント1ボール2ストライク。投げた。打ちました。スライディングキャッチ。ワンアウト。バッターは8番相川。キャッチャー相川。第9球投げた。まっすぐ見送ってストライク。投げました。アウトコース低めストライク。第3球直球打ちました。打球は左中間に上がった。掴みました。バッターはピッチャー増渕。ピッチャー第9球投げました。ストレート決まってワンストライク。第2球打った。ファーストを掴んだ。一塁踏んでアウト。最後はファーストゴロに倒れました。4回の表が終わって5対3、スワローズ無得点で終了です。4回の裏2点を追いかけますドラゴンズの攻撃。この回の先頭バッターは大島。最初のバッターボックスはセカンドライナーに倒れています。第2球を投げました。直球ストライク。投げました。打った。宮本ボールを取る。一塁アウト。ワンアウトです。ピンチヒッターは和田。選手の交代をお知らせいたします。バッター
和田背番号5投げました。アウトコース低めいっぱいストライク。まずは初球決めてきました。1球目ストライクから投げた、打ちました。バットの先っぽアウト、アウト。打順は1番に帰って荒木、これが3度目のバッターボックス。第1球投げた、直球ストライク。第2球を投げた、流し打ち、どうだ、ファールボール、ファールボール。投げた、ストレートはボール。投げた、打ってこれは平凡な当たり、アウト、アウト。これで3アウト。最後はファーストゴロに打ち取られました。4回の裏が終わりまして5対3、スワローズ2点リードは変わりません。ネルソン降板、店今日2人目のピッチャーとして登板です。ピッチャーネルソン変わりました。スワローズこの回1番からの好打順になります。先頭バッターは青木、シュート決まった、ストライク、カウント1ストライク。投げた、打ちました、三遊間へのゴロ、アウト、アウト。ワンアウト。バッターは2番田中、2番セカンド田中宏之。第9初球打ち流した、セカンドボールを掴んだ、一塁アウト。バッターは3番川端、番ショート川端。さあ1球目、直球ストライク、アウトコース高めいっぱい。第2球を投げました、直球ストライク、インローへ追い込んでいます。第3球を投げました、流し打ち、取りました。最後はサードライナーに倒れました。5回の表が終わって5対3、スワローズこの回の攻撃は0で終わっています。ドラゴンズこの回は上位打線から始まります。先ほどヒットを放っている井端、第9投げました、ボールは外れた、投げました、ストライク。第3球、あっとバットの先だ、セカンド後方だ、取りました、ワンアウトです。先ほどツーランホームランを放っている森野、第9投げました、内角低め打った、今日ツーベースを打っているブランコ、ファーストブランコ。第9投げました、おっとデッドボール、これはデッドボール、これは痛そうです。キャッチャー谷重。第9投げた、高速シンカー決まってストライク、投げた、外角低め打ちました、打球は右中間に上がった、あっと落とした、落としたブランコ、三塁を狙う、記録はライトのエラー、ライトのエラーです。バッターは6番ドノウエ、第9投げた、ストレートはボール、まずはアウトコース。さあ次の投球、変化球ストライク、アウトコースへ、高速シンカー使ってきました、投げた、打ちました、ピッチャー取って一塁アウト、ランナー一塁三塁残塁。前半が終わりまして5対3、スワローズ2点リードは変わりません。試合は後半6回に入ります。先ほどスリーランホームランを放っている畠山、高めいっぱいストライク。第2球を投げた、打った、井端ダイレクトでボールを掴んでアウト、ワンアウト。畠山セカンドライナーに終わりました。第1球投げました、直球ストライク。第2球を投げました、インロー打った、下がった、追いついた。バレンティンセンターフライに終わりました。右バッターボックスは6番宮本、今日3打席目、直球ストライク、インハイへ、カウント1ストライク。投げました、打ちました、飛びついた、あっとこぼした、ライト取って、記録はエラー、 E のランプがつきました。そして右のバッターボックスには飯原、レフト第9投げました、まずは外角。さあ次の投球、シュートはボール、外角へ、セーフ。ツーボールから投げました、ストレートはボール、一塁はセーフ。次は4球目、高速スライダー決まってスリーボールワンストライク、ここは1球見送ります。直球ストライク、高め、一塁ランナー自動的にスタートします、一塁線フェアだ、ベースを踏んでスリーアウト。結
局一塁残塁です。6回の表が終わって5対3、スワローズこの回無得点です。6回の裏2点を追いかけますドラゴンズの攻撃。この回のトップバッターは平田。投げた、打った、ライトへ持っていった、平田初球打ちはライトライナーでした。バッターは8番大島。センター大島、投げた、打ちました、ヒット、大島今日初めてのヒットを放ちました。ピッチャー2戦セーフ、背番号39。第9ファールボール、ファール。第2球を投げた、フェア、アウト。ランナー2塁に進みました。ここでバッターボックスは荒木。ショート荒木、投げた、ストレートはボール、投げた、ストレートはボール。第3球を投げた、高速シンカーはストライク、投げました、打った、掴みました、ランナー2塁に残塁です。6回の裏が終わりまして5対3、スワローズ2点リードは変わりません。店マウンドを降りまして鈴木、今日3人目のピッチャーとして登板です。ゲームはいよいよ終盤戦に突入します。先頭バッターは8番相川、これが3度目のバッターボックス。直球ストライク、キャッチャー相川。第2球を投げました、これは見送ってボール、ストレート外れて1ボール1ストライク。第3球打った、一塁線わずかに切れてファール。第4球を投げました、インコース引っ張った、ファールボール、ファールボール。注意ください。さあ投球5球目、森野掴んだ、アウト、アウト、ワンアウト。バッターはピッチャー増渕、ピッチャー増渕、投げました、変化球ストライク、アウトローへ投げました、打った、これはヒットになります。増渕二塁を狙う、増渕ツーベース。この場面でチャンスに強い青木。センター青木。第9投げた、インコース詰まらせた、ショートボールを掴んだ、飛び込んだ、一塁アウト。今日ヒットを放っている田中。セカンド田中広之。第9変化球ストライク、アウトコースへ、カウントワンストライク。第2球打ちました、ファールボール、ファール。第3球低い球打ちました、ブランコボールを掴んだ、そのままベースに入ってスリーアウト。結局2塁残塁で終了です。7回の表が終わって5対3、スワローズこの回0点に終わっています。7回の裏ドラゴンズラッキーセブンの攻撃になります。この回の先頭バッターは井端。第9ストライク、インコース厳しいところ、初球まずは入れてきました、投げた、打った、センター前ヒット。さあノーアウトのランナーが出ました。今日当たっている森野、今日2打点を挙げています。アウトコース高めいっぱいストライク。第2球を投げた、直球高めボール、セーフ。ワンボールワンストライクから投げた、直球ストライク、ストレートでグイグイ押してきます。次が4球目、投げた、低めの球、見逃し三振。これでワンアウト、ランナーは一塁変わりません。ランナー一人を置いて迎えるバッターはブランコ、外れた、ボール、投げました、直球ストライク高め、投げました、ストレートはボール、内角へ、カウントは2ボール1ストライク。投げました、変化球ストライク、インローへ、平行カウント。さあ5球目、完全に外れた、ボール。さあ6球目打ちました、ファールボール。第7球を投げました、打ちました、ボールは後ろ、ファールボール。投げました、打った、バレンティン下がっていった、ここは追いつきました。今日ヒットを放っている谷繁、キャッチャー谷繁。第9投げた、まずは高め、ワンボールから投げた、打ちました、センター前のヒットになります。
さあこれで2アウトランナーは1塁2塁。今日元気のない堂上。第1球直球ストライク、インコースへ投げた。高めボール球打った。青木前進してくる、ヒット三塁へ送球、三塁セーフ。堂上今日初めてのヒットになりました。増渕降板、松岡満塁の場面での登板です。増渕ここでバッターは平田、今日4度目のバッターボックス。さあここで試合の流れを左右するターニングポイント、直球ストライク、インローへ。カウントワンストライク、投げた、インローを打ちました。ファーストボールを掴んだ、一塁ベースを踏んでアウト。松岡見事なピッチングです。スワローズこのまま流れをものにしたい、気迫が伝わってまいります。スワローズこの回はクリーンナップからの攻撃になります。先頭バッターは3番川端、これが4度目のバッターボックス。第2球を投げました、打った、一塁線ファール。投げました、ストレートはボール、高めカウントはアンボール2ストライクです。投げました、ストレートはボール、投げました、内角へ来るスライダー、空振り三振。先頭バッター川端三振に倒れました。投げました、内角高めの直球はボール。第2球外際どいボール、投げました、ストレート打った、セカンド取った、一塁アウト。バッターは5番バレンティン、今日4度目のバッターボックス。投げた、直球ストライク、インハイへ。投げた、フォークボールストライク。さあ追い込まれました、投げた外へ。第4球を投げた、内角際どい球ボール。投げた、打った、平田追いかける、切れていきます、ファール。第6球を投げた、スライダーはボール、バレンティンよく選んでいます。投げました、打ちました、バックセンター後方、ワンバウンドヒットになった。バレンティンツーベースヒット、2アウトランナー2塁となりまして、宮本ここまでヒットがありません。1球外した、ボール。2球目も外してきます。宮本勝負してもらえません。ここは歩かされます。ランナー2人を置いて迎えるバッターは飯原。投げました、スライダー見送ってストライク。第2球を投げました、ストレート打ちました。荒木取った、一塁へアウト。結局2者残塁です。8回の表が終わって5対3、スワローズこの回無得点です。これからドラゴンズの攻撃に入ります。先頭バッターは8番大島、ここまでヒットは1本、直球ストライク、アウトローへ。初球まずは入れてきました、初球ストライクから投げました、これはボール、フォークボール外れてワンボールワンストライク。ワンボールワンストライクから投げました、変化球ストライク、低め、カウントワンボールツーストライク。投げた、打った、ピッチャー返し、ヒット。大島これで今日は4打数の2安打。ランナー1人を置いて迎えるバッターは野本。バッター野本、背番号9。さあ1球目、低めギリギリいっぱいストライク、まずは初球決めてきました。投げた、フォークボールストライク、松岡追い込んでいます。第3球外角高め打った、ライトへ上がった、掴みました、大島ハーフウェイから一塁に戻ります。これでワンアウト、ランナーは一塁変わりません。ランナー一人を置いて迎えるバッターは荒木、今日はヒットは1本。投げた、まっすぐ空振り、投げた、打った、流し打ち、一塁線フェアだ、二塁アウト、セーフ、一塁はセーフ。今日2本のヒットを放っている井端。セカンド第1球投げた、ストレートはボール、わずかに内側。第2球を投げた、変化球ストライク、アウトコースへ、スライダーできました。投球は3球目、打ちました、ヒットになります。荒木2塁でストップ。さあこれで2アウトランナーは1塁2塁、そして迎えるバッター森野、今日はツーランホームラン1本。打ち上げた、打球はレフト浅いところ、レフト落下点、取りました。ランナー一塁二塁残塁。8回の裏が終わりまして5対3、
スワローズ依然2点リードを保っています。鈴木マウンドを降りまして、岩瀬今日4番手としてマウンドに上がります。さあいよいよ最終回、先頭バッターは8番相川、ここまで1安打。さあ1球目、高速スライダーボール、胸元際どいところ投げました。打った、どの上バックしていった、追いついて取りました、ワンアウトです。代打は雄一、選手の交代をお知らせいたします。バッター雄一、背番号31。第1球投げました、変化球アウトコースへ外れてボール。第2球を投げました、打ちました、ファールボール、ファールボール。投球は3球目、ストレートはボール、アウトコースへ投げました、打った、ファールボール、切れていきます、ファール。第5球投げました、打ちました、交代、追いついた。ここまで2安打の青木、第1球投げました、高速スライダー決まってストライク、外角低めいっぱい投げた、インコース高めいっぱいストライク投げた、外のボール球打った、1・2塁間へアウト、スリーアウトです。最後は内野ゴロに倒れました。9回の表が終わって5対3、スワローズ無得点で終了です。松岡降板、イムチャンヨン今日3番手としてマウンドに上がります。9回の裏2点を追いかけます、ドラゴンズの攻撃。この回のトップバッターはブランコ、投げた、速球ストライク、カウントノーボールワンストライク。第2球を投げた、打った、三遊間ライナー破っていった。さあノーアウトのランナーが出ました。今日2本のヒットを放っている谷繁、スタンドからはなんとか長打をと期待をかける声援が響いています。投げた、低めのボール引っ掛けた、サード掴んだ、一塁アウト、ワンアウト、ワンアウトランナー二塁に変わります。ここでチャンスに期待がかかるバッター堂上、ここまでヒットは1本、ファール。第2球を投げました、インコース低めストライク、バッター追い込まれました。投球は3球目、外角高め打ちました、センター方向へ持っていきましたが掴みました。あと1人、右バッターボックスは7番平田、今日5度目のバッターボックス、直球ストライク、インローへ。第2球を投げました、スライダー打った、川端ボールを取る、一塁アウト、試合終了。今日のハイライトシーンです。さて今日のヒーローは田中、今日の試合を決定づける勝ち越しのタイムリーを放っています。ご覧いただきましたように、中日ドラゴンズ対東京ヤクルトスワローズ5対3、スワローズ2点差で勝ちました。実況担当は堂前英雄で名古屋ドームからお伝えしました。最後までご視聴いただきありがとうございました。気に入っていただければチャンネル登録、高評価、コメントよろしくお願いいたします。明日の動画でお会いしましょう。うかでした。レイでした。またね。またな。